5年以上前、消費者金融やクレジットカードのキャッシングを利用していた方は、払いすぎた利息を取り戻せる場合があります。あなたの町で開催するトラッドの相談会なら、30分ほどのご相談で手続きが可能です。ご相談は無料です。ご覧の会場で開催します。ご予約は 0120-4030-11 4030 E 事務所まで。